どうも、モノマネ芸人の村瀬です。さあ、今回のドラマモノマネなんですが、その前に、先週アップした中学生日記、再生回数10万回突破です。嬉しい。今回なんですが、コメントに、多かった、今日から俺はのモノマネを、アップします。今回もちょっと長かったんで2つに分けますけれども、第1弾をちょっと強めに、よりボリューミーに、やっておりますので、多分5分半ぐらいあるかな。ぜひ見ていただければと思います。それでは行きましょう。今日から俺はドラムモノマネです。スタート。今日から俺は突っ張る。あ、いや大丈夫です。一つ提案がある。今日から俺とお前は相棒だ。お前も今日から突っ張り。ちょっとそこの君、あなたよ、そこの金髪パーマよ、どうして俺には楽しい青春が来ないんだ。今井さん、ナンパしませんか？こうなったら。日本人の突っ張り、三橋隆くんです。I'm ハイスクール !I'm ハイスクール！わかった。男の約束だ。てめえら、セーランの早川京子ちゃん？あ、伊藤さん。突っ張りやめるって言って。泣かない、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 泣かない。京子さん、早く締めに行きましょうよ。なぜこんな、私みたいなビッグフェイスか？こんな小顔が、こんな小顔が。お父さん、ちょっと落ち着いて。いい度胸じゃねえかい。女！そんな奴に舐められる明久じゃねえっす。ここらでヤクザモンに喧嘩売る奴がいるとはね。先生、食欲ないので、相当します。おう、それは、重い病気だから、すぐに病院に行くように、できれば、来たレディースクリニック。喧嘩とかしちゃダメだよ。スズランのてっぺん取るとかっつって。喧嘩売っちゃダメ。F4 にも喧嘩売っちゃダメ。つかさはさ、喧嘩っ早くてさ。お前もしかして、恋してるな。は？なわけない。キラッキラ上目遣いでよ。キラッキラーン、キラキラーン、キラキラーン、キラ。問題があると、生徒の家まで、走ってしまう。あ、ここ、なおちゃんの家だ。この人、南洋高校のメルブ先生なんです。ゆたかちゃん。俺のこと舐めてんの？今井さん、彼女いるんすか？あけみちゃんに、本命の彼氏がいるんだよ。心臓が止まるかと思ったぜ。だが俺は生きてる。突然だけど、私とタイマー貼ってもらうよ。ガンダムの締めくくり。どこちゃ。ということで、道場破りが来た。道場破り、99人の壁か？ 99 人の壁か？もう壁が来たか？壁、腕相撲でやる？腕相撲で。うん。片桐さんよ、あんた強えんだろ。怠慢しようぜ。勝った方が真っ剣言う。真っ剣言う、もしか真っ剣言う！泣き入れろ。そしたら半殺しで勘弁してやる。おぉ、なになに？まぶいお姉さんじゃんか。三橋選手、見事な着地です。ヤシの実を僕に投げつけたのは、君たちかな？私が行きます。ムクノキ先生。お願いします。私も行きますわ。山口先生と宿泊となると、やらしいことばっかり考えてしまうと思います。今いい。チンコ攻撃。チンコ攻撃。ダブルチンコ攻撃。お前三橋。伊藤三橋。お前らは腐ったみかんです。それよりも今俺は、ミスターマリックに似ているみかんを消しまーす。食べに行こう。ごちになります。こんなとこじゃなんだからよ、ちょっと付き合えよ。どうする、お前一番だ。だだだだだ、俺でもよくよくあぶすよ。ごめんな、俺もなかなかのひよっこ卑怯者なんだよ。京ちゃんになでなでされたら治っちゃう。いろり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 、治ったー。お前ら権利会の井上さんもやっただろ。有島と三好なんてふざけた決め使いがあって。下からの突き上げが怖いんだ！津田まさき！俺のバズーカはもう、高圧寸前のメラチャッカー、メラチャッカー、メラチャッカー。オプションはどうしますか？ブラズーレスか？初コミチック。あいつらに勝てる人を探してたの。うい、うい、なんだてめえ、正義の味方気取りがよ。てぃ、てててて、てぃ。まあ先生ですからね。まあ、そんな過ちは、起こさないと、思っております。そうとも限りませんよ。中学校教師と生徒の恋愛も存在しますから。ひひひひちゃん、かわいい。俺が殴り殺されたら、今井ってやつと付き合えよ。伊藤？三橋？あーった。
俺はな、リコさんのお父様の道場が破られるのが許せねえんだよ。今井さんのところ、スズメ聞け。喧嘩はレジャーなの、お祭りなの。お祭りといえばホリデーでしょ。ホリデーといえばホリデーラブリーナー。日曜は学ランだが、月曜はスーツだ。三好や、サハラやったのどっちだ。あなたのことはそれほどでも。Do you like sushi? I love ハルタン。ハルタン。よかった。伊藤さんがポンスじゃなくて。いつものツンツンするツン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 。今はこんなんですが、目鼻口は色男だと巷では評判です。もう終わった終わったちょっとびっくりしてる、うん、そんなあそこにホクロがついてるのは先生のせいじゃないでしょ。ただこのホクロの効果も相まって40点男だと言われています。自分の顔の、うん、自分の顔の顔とそんな風にだだだだだだいた。なおちゃん、ああ、ドラマ違う。うん、大年、うん、うん、見てる。うん、頑張って。まだ、アップルパー、アップルパー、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 アップルパー、カッキンユー、カッキンユー、マッキンユーじゃなく、カッキンユー。はい、ということでご覧になっていただきました。今日から俺はモノマネでした。第2弾もですね、多分来週中にアップしたいなと思ってますんで、よかったら見てほしいなと思います。そして次のドラマモノマネまだ決めてません。コメントください。そしてよかったらチャンネル登録してください。